頭を垂れて筑波へ。あ、平伏せよ。いらしたので誰が喋ってよいと言った。貴様どものくだらぬ意志で物を言うな。私に聞かれたことにのみ答えよ。ルイが殺された加減の後だ。お前はお前の正義のために、俺は俺の正義のために、俺たちは正義という名の復讐へと駆り立てられた普通の人間だ。だが復讐を正義というならば、その正義はさらなる復讐を生み、憎しみの連鎖が始まる。お待たせしました、桜井です。ん？もしもし？よかったらご飯一緒に食べに行かない？弟のこと？オーケーだね。もしさ、ここにカバンが落ちてて中に10億リラ入っていたら、君届ける？おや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 、質問は以上だと言ったが、状況が変わってきたな。ジョルノ・ジョバーナ、お前は嘘を言った。じゃあなぜ嘘をつくのか。